くれました。そしてこの2万5000人のお客様の前で素晴らしい日本ラグビーを見せてくださったこと、お客様の応援に感謝しています。世界ランキング5位のウェールズ相手でした。今日の試合振り返ってみていかがでしたか？ Well, it was a, you know, very tough game. We realized Wales have a number of players not with them, but you know, for us last week to win Nallery and then win well today is a real step up for the team, and I'm so proud of the team and the staff. はい、今日は本当にタフな試合でした。ウェールズの方の多くのメンバーを下げているのは十分承知なんですが、日本ラグビーにとってとても大きなステップを踏んだと思います。チーム全員、そしてスタッフみんなに対して誇りを持っています。今日ピッチでプレーをした選手、そして、まあ、プレーできなかった選手、スタッフ、その全てにどう評価しますか？ Yeah, you know, the players up there, they've been fantastic support for the players. The staff work harder than any other staff I've seen in the world. So, yeah, they're all part of this victory. はい、今日ご覧の通りに上でノンメンバーの選手もいっぱいサポートしてくれました。そしてスタッフもたくさんサポートしてくれました。この結果っていうのはみんなの集大成だと思います。2年後に控えるワールドカップに向けて、今日の試合というのは日本ラグビーにとってどんな意味のある試合になりますか？It was a real step up for Japanese rugby. Show that we can have big games here, have big crowds, and I'm sure we're going to take some more steps forward over the next few years. はい、本当にステップアップできたと思います。このようにビッグゲームができるということを日本代表として、そしてお客様にたくさん来てもらえるということが世界に示せたと思います。これからもこの調子で前に進んでいきたいと思います。それでは最後に日本のラグビーファン、そして今日ラグビーファンになった方に2年後のワールドカップに向けて一言お願いします。皆さんありがとうございました。日本代表エディ・ジョーンズヘッドコーチでした。さあ、そして試合中ピッチでチームを鼓舞し続けました広瀬キャプテンです。歴史的勝利です。そうですね、このお客さんが勝たせてくれたと思うんで、花園といい、このチビナメといい、本当に感謝しています。前回は4点差で敗れました。今回はその4点の差を埋めて、さらに大きなリードで勝利しました。今日の試合というのはいかがでしたか？まあ、選手が本当に1週間いいトレーニングしてですね、またメンバー外の人もいいサポートがあってここまで来れたなと思うんで、チーム全員の勝利だなと思います。そしてウェールズ代表も2試合続けて全力でのプレーでしたね。そうですね、まあ、やっぱりそういう上位トップ5のチームなんで、そういうやっぱりロイヤリティというか、いいものを持っているなと思います。エディージャパンがスタートして2年が経ちました。この2年の成長、広瀬キャプテンはどう受け止めてますか？そうですね、まあ、順調には来てると思いますけど、まだまだね、これから登るべき道は大きいんで、ますます精進して頑張りたいと思います。そして先ほどのお話にもありました、満員の秩父宮です。このファンの声援いかがでしたか？いや、もう最高でしたね。今まで一番幸せな時です。今これでこの日本ラグビー期待する人も大勢いると思います。今後に向けて一言お願いします。そうですね、まだただ1勝しただけなんで、ここからトップ10に入るために努力し続けて、本当にいいチームになりたいなと思います。素晴らしい勝利、ジャパンの広瀬キャプテンでした。ありがとうございました。